うわー、結構岩礁あるねこれ。お前結ぶかやなかったか。いや俺も寒いよ。この濡れたががいかんな。うん。わーい言うて言うてこんもんな。それに今日ベイトが一つもおらんね。なんかピピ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 ピーって。これどこの熊を結局あっち晴れとるのにな。しつこいよ。あはい。うん、なんかあれもなんか水面スレスレみたいな一人用やないあれ。うん。お来た来たよー。オッケー来たよー。オッケー来たよー。やっぱあそこやったか。ちっちゃいな。オッケー来たよー。あ、大丈夫抜けるわ。うん、おちっちゃくないです。まあまあよね。オッケー来たよ。よっしゃ。
ご飯をいただきます。ご飯をいただきます。醤油。最近俺ちょっと塩分控えめやきんな。ちょっと少ないで最近は。マヨネーズも最近カロリー計算周期ね、ちょっと少なめで。え？少なくないでしょ。これ少ないやろ。めっちゃ。いや、卵にかける量多いっすね。いただきます。いただきます。よっしゃ。ガトリングライトタングステン 60g。 俺金で行ってきます。水深17メートル。結構水きれいだな今日。うん。ジグは1メートルぐらい見えるわ。そこ？ああ、ウェイトが沈んでるね。こんまい魚が。うわ、重たい。何これ。エビになってんの？エソのちっちゃいのが引っかかってんの？エビになってんね、やっぱり。急にね、重くなるからね。うわ、結構透明度あるね、今日は。綺麗ですね。ラブだった。あ、ラブラいいよ。逃げるやん。早割り？穏やかだね。これでバンバン釣れたら最高いね。魚ごったら釣れるんだからね。魚。熱っ。お、来た。来た。うわ、そうや。うわ、いや、これわかんないやな。うわ、これ。ちょっと
シアンかやばいかもしれんな。うわわかんないやろ。わかんないだよ多分。わかんないだよ多分。わかんないやろこれ。戦うもん。タイじゃない。ちょっとドラゴンが緩すぎたかな。もうちょっとなかなか遊んでもらえたら構える。ああ、わかんないや。うわ、そこにスクリューにへばりつくなよお前。いや、あぶねえ。ごめんなさい、タバコください。もう自分ですくいますから。わ、見えん。太陽で眩しい。太陽が眩しくて見えん。いや太陽で眩しくて見えんのです。まぶい。なんか太陽のことですね。そうかや。早いわそれでも。
いやお、来た。あ、離した。あ、しゃ来た。これだな。アジか。今日しつこかったもんな。お、しつこかったけんな。あ、なにこれ。うわ、わかなのでかいねや。わかな、わかなあ、いや、お、あ、めっちゃ元気だ。うお、いや、いやいや、これでかいよね。わからんや。いや、これ全然いかん。またわかなかな。うわ、何これ。旗が逆さ向い中。旗いらないね。かわいいじゃん。魚が追いついてこないからよ、これ。
ガソリン切れた。結構今日走りましたね。なんか引っかかってきたな。とは思わなかったやないか。全然いかんもん。おお急に光が嫌がっちゃう。なんか叩きよるのちっちゃいタイ光に嫌がっちゅう。わかなやいらないよ。おるやん。